人間がくしゃみをする理由。あなたはくしゃみがどれほどドラマティックかを考えたことがありますか？くしゃみは体が異物を排除するための自然な反応です。実はくしゃみをすることで体内の空気を一気に放出します。その速度は時速160キロにも達することがあるんです。この反応は進化の過程で身についた能力です。だから次回くしゃみが出た時は体があなたを守っている証拠です。